Yeah, so now we're gonna, I'm gonna choose a couple of those left. それからこっちの足、こっちの力を集中して、まあ意外と送り出す。相手もガッチリ持たないといけないんで、やっぱり相手が持った瞬間にはすぐ負けてるんですね。それから内から、内側から入っていって、それから4回で外回転の後ろで、もう回転が止まってるんです。相手が持った瞬間にはもう人を使っちゃって、それから側面に、まあこれも厳密に言うと手刀をずらすとか、まあ、当て身ですね、当て身が入って、まあ、こういう当て身とこういう当て身なんですけど、これは手を鍛えてないので顎を砕け、自分の腕も砕けるんで、これでいきましょう。こっちの小手で腕のこの部分ですね、この一番脳震盪を起こしやすいこの部分を狙ってください。それから入って、でこの足を軸にして転換しながら手を掛けるようにして、相手の側面に。はい、お願いします。